収穫の報告があるよ。毎回あるよね、大体。教えてごらん。そろそろ蜂蜜を増やさなきゃいけないタイミングだと思うが。さあ、黒装備は別なのか。新食材とか言ってるけど、依頼？依頼ではない。マイハウス。どうも。派遣しよう。どこに行ってもらおうかな。だいぶ種類増えたな。骨髄取ってきてほしいんだけどな。ドドーガーもある。骨髄を依頼するなら骨眼器、眠り装備を手に入れなければ。キリンが、上位のキリン生きる気がしない。じゃあ、あとよろしく。そうそう、そういえばクリアしたから新しい装備くれるっつってたね。へー、ありがとうね。不動大熱だ。不動じゃない、不動欲しい。おいおい、どうだい。どこだ。多いよ。ラバ装備、これはボル装備だね。結構いかついな。ボル装備は能刀術に体力回復、あ、攻撃もあるか。熱ダメージ無効。まあまあボルっぽい。そしてディアネロ、相変わらずいかついね。上質な黒巻き角、それ欲しかったんだけど出なかったね。うん。で、集中に逆恨み、集中ランナー、破壊王、あ、ハンマーのためのっぽいな。だって鈍器使いもつくんでしょ。鈍器使いと無属性強化もつく。無属性強化、これハンマーのためか。いやでも切れ味が悪いほど、うーん割とハンマーには良さそうだよね。逆恨みって何。体力ゲージに赤い部分がある間攻撃力が増える。赤い部分、これであえて炎ダメージ食らいながら殴るとかもありなのかもね。でも25ってどうなんだろう。レベルは5がマックス。眼筋装備、雷耐性に破壊用、ガード性能、破壊用、ガード性能あってもしょうがないし、だってハンマーだから。ついでなんで、5 石も増えたろう、いくつか。破壊王に逆恨みの碁石、ぐらいしか増えたの。で、超友装備。ラバ猫。ラバは溶岩。なんか、下級兵士って感じ。うん、結構猫はないのもあるんだな。さあ、お次はレウス・アシュだね。
フリーがなんか出てたね今。これかで、レウス亜種のフリークエは出てないんで調査クエで倒してからかな。そしてディアも素材だけ集めたかったら闘技場でとっとと倒しておいで。はい、 OK です。はい、調査クエ。リオレウス亜種古代樹の森、さあ行きましょう。一番上から行った方が早いかな。そしてお食事。あ、解体術章がついたけど捕まえるよ。だって玉が欲しいんだもん結局。解体術台は、あ、ショーは美味しいけど。先行3個、うん、ドッグ、うん。OK! はーいっと。もらいまーす。よし。あれ？捕獲クエか。倒さないように気をつけないと。一番上ですよね、おそらく。先行登録しとこう。水流れても飛んでるせいで食らわないこと結構あるんだよ。そういう時無理やり落とすに限らない。いる？いる！普通のレウスじゃん。え？カエルみてえだな、この角度。スライディングならない。戦わないの？仲良し。で、普通のレオスだな。殴んのかよ、やっぱり。じゃあ、探しに行こう。スライディング、スライディング、ジャンプ、ジャンプ、スライディング、スライディング。いた！こっち見てー、はーい。近かった。わーい、見っけ見っけ。案内してって思ったらまだ普通のレースに見つかってる判定。てか同時に出るんだね、亜種と通常のが。まあそういうクエ結構あったけど。アイコン的にはあとアンジャナフもいるのかな。追ってくんねえかな、わかんないよ。こっちかな。シルベムシまだ。今日は休日じゃないよ。いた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 。の乗った。不意打ちだから一発で乗れた。結構反応いいね。乗られた割に即、対処をし始めた。いるんだいるんだ。よし。まあ頭のダメージをいただく。ちょっとでっか、だいぶでかいけど。ピヨってないな。あ、怒ったね。ですよね、そんな気はした。こっち行った。振り向くと思ったのに。蜂蜜ゲット。うう、あっちあっち。
よし、とりあえずぶん殴っといた。水や、おい、水の上で前転したのになんで火消えへん。と、水じゃなかった。水はここだ。来たな。よし。もう来よると思うよ。よし、落とした。そろそろだろう。頭に連続スタンプ一通り入ってんだからよ。よ、ほらね。よ、よし、もう一トンボよろしく。さらに怒った。激怒。おお、パピターン。大丈夫それ。俺は大丈夫じゃないから逃げるな。追ってきた。翼を授ける。ハピタン、いつの間に俺より前に。あっちゃ、おらー、外した。ここは駆け上れないとこだ。えっちゃえ、どっか。うわ、やっぱ戦っちゃいけないとこってあるよね。ハピタンまだ毒ってる。あそこ戦っちゃいけないとこだよ。食事まだできないか。しゃあなしだよ。今はね、体力の総意気を落として切れなかったんだよな。ここか。距離的にこっちからの方がいいか。まあ、もう一応つするまでは。また無茶な戦いを続けよう。結構いい具合にね、ダメージは入ってるはずだから。この裏にいる。そこ。えい、マジで。このロックするので合わせようとしたら急に走る方向が変わって飛び降りてしまった。いた。ほら、首に吸われてる。結構長いね。ナイスハピタン。にしてもメリメリダメージ出るから、多分これ雷逆転だよ。足元の方がマシかな。マシではない。全然マシじゃない。さあ追ってくれ。こっちかな。バレた。
来たー。ここ戦ったら絶対あかん場所やね。こらな、もう分かってんだって。ほら体力の総意ありがとう。あーピッター。理不尽だって。だからさ、マジで体力の総意分の体力を全部剥がれたぜ。300ぐらい食らった全部で。ひどいわ。結局戦いの場所なんだよね、完全にはまってんもん。一発食らった時点で死亡まではひどすぎる。もう狭いところで戦わない。狭い、普通狭いところで空飛ぶやつってさ、翼が当たってうまく飛べないとかリスクあるけど、このゲーム関係ねえからな。狭いくせに動きが速い、こっちは動ける場所がないっていう、ド理不尽な戦いを強いられるっていう、それはあかんって。ちょっとマシな場所ない。こんなとこで戦いたくないからもうね、ほんと即こっちの広いとこ行こうとしたら死んだっていう、ね、せめてここだろうと思ってね。ダメだ。は？埋まってる。逃げとこ。次落ちると終わるし。何？だから。ここ飛ばないんだよな。お、待ててる。全然食らわねえ。けどこのカメラはちょっとどうにかならんじゃない。けど怒るまで、怒った瞬間にワンコンで死ぬ可能性があるのがほんと怖いんだよな。身をつってるからな。ほらー、このままブレスからのフルコンで死ぬ、超ありえる。白いとこで戦いたい。どうなってる、下扱い。出てきた、出た、リオレウス出た。ほら、よし、まただ。ピオまで行った。この状態よ。せっかくだから翼破壊でもしとくか。またハマった。パターン入った。
翼壊れたね今。抜けれるじゃん自力で。お、ジョリン出てる。ジョリン、捕獲まだか。結構ダメージ与えたと思うんだけど。食事結構時間経ったしできるようになってるかな。こっちにしとこう。だって今回は捕獲だからね。捕獲用しびれはなあったあるよね。支給品の方そっち。あ、レめっちゃ移動してるじゃん。どっち？こっち。こっちだよ。そっちじゃないよ。お前はホイミンか。どっち？え？全然わからん。トッピン巻く、いや、すぐそこだ。下？こっち。寝てる？もう。マジで合ってる？すっげえルート信用ならないんだけど。信用ならないんなら早く自分で覚えろって話なんだよね。動いてる？ずれてない？そもそも同じ位置にいない？これはもう、しかし一番上？先行取ってきたがよかったな。いや、戦おう。あっか！やばいの来た、やばいの来た。やっちまえ、やっちまえ。もうまだ捕まえられなさそうだし。やっちまえ。飛び降りるのはちょっとリスクが。来た来た。先行取ってきたかよかったな。落とす手段がない。ふう、やっと降りた。やっと降りた。降りたとは言っていない。降りた。降りたわけではない。いや、低い。
ちゃんがすっげえ襲われて毒にもなってる。俺も毒。降りとく。降ってきた。チャンス。 V 破壊したのに落ちねえだと。ほら無茶だ。よし、無茶な意味のわからん動きした。デウスも来た。もうやめて。よし、ナイス移動、ナイス移動。頼むぞ、ちゃんとこの上で落ちてくれよ。しかもツタで頭壊れた。お前体力ないなら寝ろよ。体力ないなら寝ろよ。V 破壊延髄。ちょっとなんだ、すっげえ体力あるなって思いながら戦ってたのに。